サポート付き貸し農園ならシェア畑。シェア畑菜園アドバイザーの馬場です。今日はいよいよ栽培の重要時期、落花生のさやをたくさん作るための8月の秘訣についてご紹介します。落花生の栽培ですが、秋の収穫に向けていよいよ重要な時期に入ってきました。落花生の収穫は9月から10月くらいにかけて行われますので、この8月というのは非常に重要な期間に入っていきます。今回はこの時期に絶対に注意したい秘訣についてご紹介していきます。それでは行ってみましょう。それではまず現在の落花生の状況から見ていきたいと思います。こちらをご覧ください。葉っぱが大きく展開し、背丈も40センチくらいになっています。注目すべき点がありますのでご覧いただきます。こちらをご覧ください。このような黄色い花が咲き始めています。この花が咲くことが非常に重要な時期の合図だと思ってください。花が咲いてくることで、この後花は落ちます。この後に子房柄という鶴のようなものが出てきて、その下に落花生ができていきます。名前の通り花が落ちると書きますが、この花がつき始めるのが重要です。ちょっと株元見てください。このように鶴のようなものがそれぞれ地面に潜っていっています。これが子房柄と呼ばれるものです。この先端の土の中に鞘がつき始めて、皆さんおなじみの落花生、いわゆるピーナッツができていきます。ですから花が咲き始めたことをしっかり確認して対策を行っていきましょう。土に潜る前の子房柄はこのような形でまだ空中に浮いた状態です。これがどんどんと伸びて土の中に潜っていきます。この子房柄ができるタイミングで対策として重要な点を先にご紹介しておきます。一つ目は水対策、二つ目は子房柄が潜りやすい土の状態です。三つ目は雑草対策、四つ目が害虫対策になります。これらを実際にやっていきたいと思います。それではまず水の管理からご紹介していきます。ここが秘訣ともなりますが、枝豆などと同じで鞘がついて肥大化していくには水分が必要になります。ですから落花生も同様で、花が咲き始めたら乾燥しないようにしっかりと水管理が必要です。特に子房柄が潜っていきますので、そのタイミングでは絶対に乾燥させないように注意していきましょう。この夏場、子房柄が潜り出して花がたくさん咲き始める時期なので、水の管理は重要になっていきます。8月にどれくらいの雨が降るかちょっと予想はつきませんが、そういった状況に合わせてしっかりと水まきをしていきましょう。今日のこの土の状態ですと、しっかりと濡れた状態になっています。これぐらいの土の状態が適切な状態です。もし表面が乾燥しているような場合には、このようなバケツで構いませんので、これをうね間に巻いたり、落花生のうねに直接巻くなどして乾燥を防止していきましょう。最初のうちは子房柄が潜り出す時期で、表層部分の乾燥もなるべく防ぎたいので、その時期は水やりをこまめに行ってください。多少落ち着くまでは藁などを敷いて乾燥防止に努めてもいいと思います。続いては土がポイントになるんですが、乾燥をさせないということだけではなく、子房柄が潜っていきやすい状態を作ってあげることが大切です。3つほどポイントがあります。まずマルチ敷いてあったらマルチを外す、さらに土を柔らかくする、最後は土寄せです。この3つの点をぜひ意識していただきたいと思います。こちらを見てください。もともとはこのマルチが敷いてあったんですが、花が咲いたタイミングでマルチを外して土の部分を広げています。雑草が生えたり乾燥しやすくなりますが、この方が子房柄が潜りやすくなりますのでやってみてください。この部分、子房柄がもうすぐ土に到達するタイミングです。中耕作業をやっておきましょう。このような移植ごてでサクサクと土を柔らかくしていきます。マルチをしておけばそこまで硬くはなりませんが、このように少し耕しておき、潜りやすい環境を作ってあげてください。続いては潜り出してきたら土寄せをしてあげましょう。こちらの株はすでに潜り始めています。ここに土を寄せてあげます。
最終的にこのような作業を何度か行って、土の表面に脂肪塀があまり露出しないように対策をしてください。続いては雑草対策です。マルチを外すことで周辺に雑草が出始めます。厄介なのは雑草がだんだんと伸びてきて落花生の生育を阻害するということです。根がさらに大きく展開すると抜いた時に近くにある鞘も出てきてしまいますので、これぐらいまだ小さいうちに雑草はこまめに除去をしていきましょう。このぐらいの小さい時はまだ雑草も簡単に抜けます。土も湿っているので表面も比較的柔らかく雑草を取りやすい状況です。落花生はこのように、こまめな雑草取りも必要なのでやってみてください。最後のポイントです。害虫対策です。落花生で多い害虫がコガネムシですが、なかなか産卵されてしまうと捕殺が難しいので、万が一落花生付近にコガネムシを見かけた場合は捕まえて捕殺するようにしてみてください。他の野菜についていることもあるので圃場での個体数を少なくしていきましょう。非常にコガネムシが多い畑もあると思います。土壌にコガネムシがいてあまり捕殺していませんと個体数がどんどん増えてしまっている可能性があります。そのような場所での落花生には防虫ネットを上からかぶせるようにして、コガネムシに産卵されないような対策をしてみてください。幸い落花生はまだ大きくなりますが、葉っぱ自体は防虫ネットをかけてもあまり傷むこともありませんので試してみてください。もう一つ厄介な害虫がハダニです。ハダニは乾燥が始まる8月ぐらいから増え始めます。ハダニのついた葉っぱを見つけたら葉っぱごと撤去して対策してください。また水やりをこまめに行っていれば乾燥防止でハダニが増える対策とはなりますので、そちらも合わせてやってみてください。今回は以上です。この動画が面白かった方、チャンネル登録と高評価をお願いします。それではまた。